はい、今日のニュース&ダイアリーはですね、任天堂ミュージアムになりますね。いよいよ開幕っていうのかな、公開間近、10月2日ですね。今年の10月2日についに任天堂のね、歴史が学べるというね、まあなんでこういうの作んないんだろうっていうのがね、昔から言われたんですが、ついにまあいわゆる工場跡地ですね、工場跡地をまあ売却するかどうかって悩んでたみたいなんですけど、まあ結果的にね、ミュージアムにしようということに決まったということで、非常にね、楽しみにしてた人も多いと思うんですけど、まあその中でインタビューをね、宮本さんが受けてましたけど、まあその中で分かったことっていうのかな、ちょっとねまとめてみました。で、このミュージアム、いろいろな場所への展開はありますかっていう質問があったんですけど、まあいろいろな場所っていうのは、まあこのね、日本の国内で他の場所って意味もありますし、海外って意味もあるんだけど、今のところありませんと。まあそういった意味で、まあ金儲けっていうのかな、そういった意味で作ったわけじゃないっていう話が言われてました。なので、いろいろな場所への展開はなしと。あの場所だけというのが、まあ現状ですね、言われてることですね。で、まあ要するに、なんか話の中で出てたのは、まあ宮本さんクラスになるとね、任天堂の新入社員に対して毎年こう喋るらしいんですよ。任天堂とはとは。まあそれを、まあ喋ってんのが、もうかれこれ20年ぐらい喋ってるっぽいんですけど、まあもう飽きてきたっていうか、で、だんだん長くなってきて、もうやめたいみたいな感じになってたんで、もうはっきり言っちゃえば、このね、任天堂の歴史をね、このミュージアムで見てこいと、まずはね。で、それで、なんかわかんないところとか、聞きに来いや、感じにしたいんだと思うんですよ。うん。だからまあ、任天堂ミュージアムをね、新入社員に見せて、まあなんか感じてこいという話になると思うんですよね。まあそういった意味で、もともとというか、社員用でもあり、まあせっかくね、こういったものを作るんであれば、一般のね、方にも公開できるようにした方がいいんじゃないかということで、まあ地元の還元というのかな、地元への還元もありますし、まあそういったことで、まあ一般公開もされるということなんですけど、本当に嬉しいですね。ただ残念なのは、関東圏にないっていうことでしょうかね。正直自分が行こうとすると、まあいろんな日程を組んで、まあ新幹線なり、なんなり考えなきゃいけないので、まあ気軽に行けるって感じはしません。うん、まあ一大プロジェクトになると思うんですけど、まあそういった意味では関西圏の方羨ましいなと思いますね。ユニバーサルスタジオの任天堂ワールドもあるし、いいなーみたいな感じでよだれが出ちゃうんですけど、まあそんなことでね。まあ要するに一般に公開して親子3代で楽しんでほしいという希望もあるみたいなんですよ。まあ親子3代ってのは、まあ自分の場合まだ孫いないから何とも言えないけどね、自分の息子や娘が果たして子供を産むのかっていうところが微妙なところになってますんで、今ね親子3代までなってくれるのか分かりませんが、いずれにしてもまあ任天堂としては3代で楽しめるように作ったと。だからね、孫なんかは新しい、比較的新しいハードとかね、そういったものに夢中になったり、まあそのお父さん、うん、お父さんなんかは、まあ結構もういろんなハードをね、精通してきた人たちだと思いますんでね、全般見たり、まあおじいちゃんに当たる人たち、もう昔のね、ウルトラハンドとか、ラブテスターとかね、そういった時代からのものを見てみたりとか、まあ本当にね、3代で楽しめる、というものが詰まったミュージアムなんじゃないかなと思いますよね。だからまあいよいよこう任天堂がゲームを作り始めて、まあおもちゃもそうなんですけど、作り始めて、もう親子ね、孫まで入れて3世代ぐらいのね、歴史、任天堂の歴史はもう100年以上ありますから、もっともっと長いんですけど、まあおもちゃからテレビゲームって限れば、まあ親子3代ぐらいのね、歴史になってんのかなといった気がします。だから本当親子3代で楽しめるというね、素晴らしいミュージアムなんじゃないかなと思いますよ。当然ショップもあるんで、この京都でしか買えないね、ミュージアムでしか買えないグッズもあるみたいなんでね、本当にね、いいなみたいな、早く行きたいなみたいな感じなんですけど、今のところこう
抽選だったりとか、まあうちからすると遠いとかありますんで、なかなかね気軽にはいけないんですけど、まあその他ね、宮本さんが喋っていたのは、まあ任天堂はねコントローラーの会社というかハードもそうなんだけど、で特にね、まあゲームキューブを最後にハイスペック主義をねやめちゃってますね。まあゲームキューブの頃から少し現実路線に戻ってきてるんですけど、まあ Wii 以降はまああのね高性能からやや一歩引いたところでハード作りをしてると思いますが、まあとにかくコントローラーにね力を入れてるといった感じ、まあそれ昔から感じてましたけど、まあそのコントローラーもね巨大なやつが展示してあったりとか、まああとね歴代コントローラーが並んでいたりとかするそうなんで、やっぱりねコントローラーに本当に力入れてるんだなっていうのがねわかります。まあ結構昔の雑誌とかで読んだ話だと、まあスーパーファミコンのコントローラーもね発売日の直前、要するに1990年11月21日の結構前の前ぐらいギリギリまで最終決定が出てなかったりとか、まあ64のねあのコントローラーも本当にあの生産始まる数ヶ月前までまだデザイン考えてんですよと宮本さんが喋ってるインタビューがありましたけど、まあそのぐらいねこうコントローラーに命かけてるという会社なんですよね。だからまあ任天堂はまさにコントローラーと共に来た会社と、だから場合によってはコントローラーそのものをね変えてしまおうという、だからまあ一貫して同じコントローラーっていうのがあんまりないですよね。まあここ最近は少し型にはまってきたのかなって感じはしますけど、まあいち早くこうセンサー系をね導入したりとか、アナログスティックをね導入したりとかしてますんで、まあ保守的なんて言われますけど、なんだかんだ任天堂もね新しいことやろうっていうのがあるとは思うんですよね。であと宮本さんがお願いしてたのがハードスペック至上主義はならないので、あの次世代機戦争とかそういうので一緒のカテゴライズに入れないでくれとあの煽らないでくれというのをお願いしてましたね。まあもう多分ねほとんどの方は分かってきちゃってて、まあ確かに同じテレビゲームの土俵なんだけど、任天堂とマイクロソフトおよびソニーってまあだいぶ違いますよね感じ方として。うん、マイクロソフトとソニーってなんとなく似てるんですよ。あとまあパソコンとかね、任天堂はもうだいぶ違うベクトルっていうのかな、方向を向いちゃってて、まあキャラクタービジネスっていうのかな、 IP っていうのかな、そういったところからまあ最終的にテレビゲームに持ってきてるという流れになってて、まあ特にね最近あのコンビニだスーパーでマリオっていうかな、任天堂か、任天堂のキャラクターをタイアップしたものが非常に多い、うん、多いですね。とかまあテーマパークですよね。テーマパークなんてあの山内社長ねの時は絶対にやるなっていう指令が出るぐらい、あの他のことは絶対やんなというお達しがあるぐらいだったんですけど、まあ時代の変化ですね。さすがに昭和スタイルのままで経営してたらあのいろいろ問題があるし破綻してしまいますからね。まあ任天堂ってちょうどいっぱいキャラクターのねフランチャイズ IP 持ってますから、それを最大限に活かしてあの自社で生産するねテレビゲームにいかに結びつけるかっていうのが本当に重要な戦略になってるんじゃないかなと思いますんでね。まあそういった意味で、うん、このね任天堂ミュージアムをその一つのまあコアじゃないけどねコマになるんじゃないかなと思います。で最後に言ってたのがミュージアムの中長期的な戦略はないと、うん、だから要するにちょっとした資料館です、資料館ちょっとした資料館ぐらいな感じで、これをなんかしようビジネスにしようっていうよりはまあね社員教育だったりまあ一般の方にね、うん、任天堂とは何ぞやっていうのをね見てもらいたい、あとは楽しんでもらいたいっていうぐらいな感じで、今のところ先々ミュージアムをどうしようっていうのはなくて、ただミュージアムの中はいろいろとね時期によって変えていきたいなっていうことを言ってましたんで、ずーっと同じものがあるわけじゃないみたいなんで、まあしばらくは
オープンしたばっかりというか、これからオープンするんですけど、オープンしてしばらくは同じような感じだと思うんですけど、どうやらね、任天堂ピクチャーズっていうのも、会社作ったんで、まあ映像を流したりとか、だんだんしていくんじゃないかなと思いますよね。ということで、いよいよ始まるね、ミュージアムなんですけど、非常にね、羨ましくて楽しみなんですけど、ですぐに自分もね、行けませんので、もうこうなったらね、自分で、偽物、パチモノ、任天堂ミュージアム、オンラインみたいで、今までの任天堂商品の映像をかき集めてきて、一本のね、動画にしたいな、みたいな野望も出てきたんですけど、果たして10月の2日に間に合うんでしょうか。パチモノ、任天堂ミュージアム、公開なるかって感じですけどね。いいのかどうかわかんないけど、怒られちゃうかもしれないしね。でも自分で買った商品だから、いいよね。って気はするけど。ということで、まあ、宮本さんが語っていた任天堂ミュージアム、プラス、自分のね、パチモノ任天堂ミュージアム、ムービーを、ちょっと考えていくぜって話でした。ではまた。